いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。釣りって学べるです。今回は釣り場に着いたら確認すべき冬でも釣れやすいポイントについて解説していきます。釣り場と一言で言ってもサーフであったり磯であったりといろいろとありますが、今回はエントリーしやすい漁港について解説します。皆さんの中でもまだまだ釣りの経験が少なく、いざ漁港に釣りに行ってもどこで釣りをすればいいか迷ってしまう方もいらっしゃいますよね。大丈夫です。この動画を見ればポイントに迷うことはなくなりますし、むしろ釣れる可能性がぐっと上がります。ということで、まずは結論から見ていきます。魚は変化がある場所につきやすい。風をうまく味方につける。環境保全を忘れない。この3つの結論について解説していきます。魚が釣れるということは、釣りの面白さを味わう上では大前提となる重要な部分ですから、一緒に勉強していきましょう。本日の目次です。常夜灯周り、堤防の角、消波ブロックの際、足元、海藻周り、風向き、ゴミは持ち帰る。そして動画の最後には特典パートとして使ってみて便利だった道具を紹介するので、最後までお楽しみください。一つ目は常夜灯周りです。常夜灯周りは季節に関係なく釣れやすい場所です。常夜灯にはプランクトンが集まりやすく、それを捕食するために魚が集まってきます。ただし光が当たっている場所を狙うのではなく、明暗部を狙ってください。つまり暗部から明部のプランクトンを虎視眈々と狙っている魚を逆に狙ってやりましょう。二つ目は堤防の曲がり角です。堤防の曲がり角は潮の流れが変化するポイントです。日中であれば日陰になっている部分は狙い目となります。またゴミなどが溜まっている場合はプランクトンも溜まっている可能性があるので、ゴミをうまく避けながら狙ってみてください。そこで釣れた魚を食べるとなると気が引けますが、自己責任でお願いします。3つ目は消波ブロックの際です。皆さんご存知の通り、消波ブロックには隙間がたくさんあります。そのためカニやエビ、フナムシなど魚の餌が豊富にストックされている場所となるわけです。逆に言えば魚の隠れ家にもなるので、魚も多くストックされている場所となります。4つ目は足元です。釣りというと沖ばかりが注目されがちですが、堤防で考えると足元から深い場所が多いです。さらに堤防部分がえぐれていたり、海藻類がたくさん生えていたりするので、魚の隠れ家になっていることも多い場所となります。そしてキャストせずに落とし込むだけなので、初心者の方には特におすすめのポイントとなります。ちなみに私はこの足元の釣りが大好きです。5つ目は海藻周りです。海藻は海のゆりかごと呼ばれるように、エビやカニ、小魚が生活するために最適な場所となっています。また陶器の産卵場所になることが多く、魚が寄ってきやすい場所です。つまり抱卵個体が釣れやすい場所でもあるので、抱卵個体は絶対にリリースして資源保護に努めましょう。6つ目は風向きです。風向きは釣りをする上では切っても切れない関係です。まず向かい風から解説します。向かい風は一見すると釣りにくいイメージがありますが、プランクトンやベイトが岸際に流され、それに魚が集まりやすいので、先ほどの堤防の曲がり角などと一緒に選べば釣りやすい風向きと言えます。注意点はキャストした際に飛距離が圧倒的に落ちることが挙げられます。そのため低弾道やサイドキャストで風の影響を極力受けないようにする必要があります。次に追い風について解説します。追い風のメリットはキャスト時の飛距離が圧倒的に伸びることです。そのため普段届かないような竿抜けポイントを攻めることができます。注意点としてラインが風で持ち上げられて沈みにくいことが挙げられます。
特に PE ラインは水に浮きやすいので、ある程度重みのあるルアーなどを使用するようにしましょう。最後に横風について解説します。横風は釣りに慣れていない方であればおすすめしません。特にアジングなどの軽量なルアーを使用するような釣りには、ラインが風で煽られて何をやっているのか全くわからないなんてことになってしまいます。そのため、風裏となるような場所や向かい風、もしくは追い風となる場所を探すようにしましょう。そして最後に皆さんにお伝えしたいことは、ゴミは必ず持ち帰るようにしましょうということです。釣りって学べるでは、環境保全や資源保護についても積極的に発信していきます。ですから、釣りって学べるを視聴していただいている皆様は、むしろ来た時よりもきれいにする気持ちで積極的にゴミを拾って持ち帰りましょう。稀にゴミを捨てている人を見かけることもありますが、そういう人はそもそも常識的な話が通じないので、軽く注意して聞かないようであれば自分が持ち帰るくらいの寛容な心持ちでいましょう。そうするとイライラしなくて済みますよ。今回のまとめです。ここまで確認するポイントについて解説してきましたが、すべてに共通していることは何かしら変化がある場所であるということがわかると思います。つまり横風とならない漁港を選定して、さらにこれまで解説した変化のある場所を選べば、より魚を釣り上げることができるはずです。そして自身のゴミはもちろん、他のゴミも積極的に拾って、いつまでも釣りが楽しめるように環境保全に努めましょう。それでは特典パートです。今回は釣りをする上で使ってみて便利だった道具について解説します。その道具というのはキャリーカーゴです。皆さんも経験があると思いますが、使用したタックルや汚れた衣類などを車に直接置けば汚れや匂いが移り大変なことになります。そこでこのキャリーカーゴを一つ積んで、その中に汚れ物などを入れておけばそのまま運ぶことができます。さらに防水であることがほとんどなので、カーゴに入れたまま水をかけて洗うこともできます。そして使用しないときは折りたたむこともできて、かさばる心配もありませんので、一つ所有して快適な釣り生活を送ってみてはいかがでしょうか。おすすめの釣りアイテムなどございましたら、コメント欄で教えていただけると嬉しいです。今回の授業は以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。